お手は踊りたい。今度のお手やかっこいいじゃん。あ、やってるやつ。すごい機械みたい。これいいよ。かっこいい。足あるないから髪。やりたくもできない。え？ウィッグでできるのかな。ウィッグ落ちる。見えそう。気にしてないね。バネを落ちてくるんだ。上がってくるんだ。イエーイ。